ラファエル・ボリーバル・コロナードによって描かれた、アルマ・ジャネーラの初版のジャケットアルマ・ジャネーラとは、ペドロ・エリアス・グティエレス作曲、ラファエル・ボリーバル・コロナード作詞のポピュラーなホローポの曲である。1914年9月19日にテアトロ、ムニウシパルでカラカスで初演されたサルスエラのうちの一曲である。アルマ・ジャネーラは、ベネズエラの第二国家だと考えられている。社会的な会合やパーティーがアルマ・ジャネーラの歌唱で終わることは、ベネズエラでは伝統的なことである。オブは、アルマ・ジャネーラ75周年に際してこの曲に美しいアレンジを施した。今日、この曲はラテンアメリカで最もよく知られた曲のうちの一曲となっており、著名なスペインのオペラ歌手のプラシド・ドミンゴのような有名な歌手によって様々に解釈されて歌われ、続けている。ヨナシイエヌエスタリベラデルアーローカベブラドールソイ、エルマノデラエスプマ、デラスガージズ、デラスロサス、ワイデルソルメアルジョラビーバ、ディアナデラ。ブリーザイエヌエルパルマー、ワイポルエーソテンゴエルアルマコモエルアルマプライマロサ、デルクリスタルアーモ、ヨーロ、カント、スエニョコンクロベラスデパシオンアーモ、ヨーロ。カント。スエニョパラオーナーラスリュビアスクリーンズデルポトロデミ、アミドールヨナシイエヌエスタリベラデルアローカ、ベブラドールソイエルマノデラエスプマデラス。ガジズ、デラスロサス、ワイデルソルオイラは、アラウカのトドロキの歌詞から生まれたのサオイラは、泡の兄弟サギの兄弟、バラの兄弟、そして、太陽の兄弟なんだ松のそよ風の鮮やかなラッパに、沈められたんだそれで。水晶のように繊細な魂を手に入れたんだ。水晶みたいなね愛し、泣き、歌い、夢見るカーネーションの情熱と一緒にね愛し、泣き、歌い、夢見る金の縦紙の愛する子馬を飾るためにオイラは、アラウカの轟の歌詞から生まれたのさオイラは、泡の兄弟詐欺の兄弟、バラの兄弟、そして太陽の兄弟なんだ。ありがとうございます。